わ、マジで何の説明もなしなんだ。いきなりノリノリで歌い始めたよ、天城凛音。主催者とは別の、本来は登壇しないはずのクレイジービーが舞台上にいることについて何か一言あってもいいのに。はい、けれど観客も戸惑ったのは一瞬だけで、あとは待ってましたとばかりに盛り上がっていますよね。何でしょう、これは奇妙ですが、観客にはあらかじめクレイジービーが舞台に上がることについての説明があったのでしょうか。なんかクレイジービーの意図が分かったかも。そもそもの前提として、みんなクレイジービーには興味があったんだよ。今 ES では一番の注目株だもん。でもクレイジービーはそこを不良すぎて、 ES からも他のアイドルからも睨まれてる。あいつらの被害に遭ったアイドルの中には、クレイジービーのライブには行かないでってファンに頼んでる人までいるよ。だからクレイジービーのことが気になってる人も大勢いるだろうけど、世間体に鑑みて素直に応援はしづらい。暴れ回ってる悪い問題児でしかないクレイジービーを表立って褒めたりもできない。うん、なるほど。だからクレイジービーはそんな微妙な心理を抱く大衆に言い訳を与えたんですね。どういうこと？本来アイドルロワイヤルにはクレイジービーは出演しないはずでした。だから観客はクレイジービーを見に来たわけではない。彼らに興味はなかったし、決して彼らのファンではないのだと言い張れるんです。たまたま全くそんな気はなかったのに、アイドルロワイヤルを見に行ったらクレイジービーが出演していた。驚いたし意外だったし、見たくもないものを見せられていい迷惑だと。道を歩いていたら蜂に刺されたようなものだと言い訳ができます。お、つまりどういうこと？それは重要なことかな。観客は見たいものを見ればいいんだと思うけど、なんでわざわざ言い訳を設定する必要だ？ひどく、人間心理を分かってない。大事なんだよそういうの。観客は言い訳で自分を守りつつ、気になってたクレイジービーが見られるし、偶然の事故っていうバズりやすい体験ができて嬉しい。バズりやすいとは何だ？話題になりやすいということです。今は誰もが SNS にアカウントを持ち、己の物語を配信しています。その物語の読者を増やし人気を獲得することは、ひょっとすれば今の時代においてはお金を儲けることよりも尊いこととされがちです。ふーん、都会は不思議な仕組みで動いているね。いい加減慣れてね、ヒロ君。とにかくクレイジービーとしても悪者扱いされて、観客を集めにくくなってる現状、そういう入りやすい入り口を設定することには意味があるはず。観客が増えれば収入も、得られるリットルも増える。観客にとっては確かにこの場にいたって証明にもなるから、グッズとかも結構売れそうだし。クレイジービーは今回だけですごい金額を稼いでそう。たくさんリットルを稼げるってことは、 ES ではそれだけ優れたアイドルだって見なされるってことだけど、なんか納得いかないな。上手に戦略を練ってお金を稼げたからってクレイジービーがいいアイドルってことになっちゃうの？まあそれは一面の真実ではありますけど、悲しいことにアイドルもある種の経済動物のようなものでしょうから、世間的には。なんか嫌だな本当に。 ES の提示するアイドル感って前から思ってたけど、すっごい生臭いよ。現実はおとぎ話じゃないって俺も理解してるけど。どうよ、俺っちとしての悪知恵が働くだろ。
世の中は勝ったもんの勝ちなんだよ。いや、天城リンネ。おい、フルネームで呼ぶなよ。他人行儀だな。一緒に空中庭園で夢を語り合った仲だろ。あいつ語り合ってないから、振り回されただけだから。てか、なんで天城リンネがここに。天城リンネだけじゃない、他のクレイジービーもいつの間にか登場して観客席の隙間とかを練り歩いてる。おや、まあ反則ではありませんけどね。常に舞台の採用に凛々しく立っていたヒメルさんらしくはありませんが、やはり彼も随分変わったのでしょうか。キュウソ猫を噛むんだ。逃げ場がなくなりゃ必死にもなる。ネルネルはだいぶ渋ってたけどな。アイドルとファンの間に距離を設けるのも戦術としては正しいし、とはいえそうやってアイドルを神格化し続けて行き着いた先が、あの明け星を筆頭にした孤独なスーパーアイドル。アイドルは神様、人間じゃないから何をしてもいいって思ってしまった大衆が、面白半分に舞台に上がり込んで神様をいじめ殺した。もうそんな時代は終わった。かといって愛に行けるアイドルも時代遅れなんだよな。今の時代、俺っちたちアイドルは媚びへつらって頭を下げてお客さんに見に来ていただく。ご主人様のお望みを察して間近に控え、こうしてご機嫌伺いをしていい気分になっていただく。奴隷みたいに奉仕するぜ。お客さんは神様だ。その対価として報酬をいただく。俺っちたちは働き蜂だ。それができねえ、気に食わねえっていう古臭い神様気取りのアイドルどもは、そのまま腐って忘れ去られちまいな。